放送席、放送席、そしてバファローズファンの皆様、お待たせしました、ヒーローインタビューです。今日のヒーローはもちろんこの方、5回にプロ初のホームランを放ちました、岡田貴博選手です。おめでとうございます。ありがとうございます。プロ入り初のホームラン、どんな感触でした？そうですね、とにかくチャンスで回ってきたんで、思い切り振ることだけ考えて集中して打席に入りました。ベンチも全員が笑顔、両手を上げて迎えてくれましたね。そうですね、本当みんな喜んでもらってたんで、本当に打った甲斐がありましたし、いい追加点になったと思います。今日1軍に登録されてスタメン起用に応えた貴重なスリーランホームランでした。ファームでの取り組み、結果が出た今どんな思いですか？そうですね、本当に、2軍で、いろんなことを教わってきて、4年間頑張ってきて、それがこういう結果になったんで、本当自分に関わってくれた関係者の人にすごい感謝しています。夏休み中の子どもさんたち、そして今大きな拍手をくださったファンの方たち、たくさんの方になにわのゴジラ、さすがのパワーを見せられましたね。そうですね、やっぱり自分の持ち味ホームランっていうのがやっと出たんで、またこれから波に乗っていきたいと思います。岡田選手、このお立ち台いかがですか？すごい緊張します。その緊張の岡田選手の笑顔、そして打ち上げた大きな花火を最後まで見守ってくださった、こんなに多くのファンの方がいらっしゃいます。最後にメッセージをお願いします。本当に暑い中、こんなに大勢の方が来ていただいて本当に嬉しく思います。まだこれから試合あるんで、どうぞ球場に運んで頑張ってる姿を見てもらいたいです。おめでとうございます。今日のヒーローは5回にプロ初のホームランを挙げました岡田選手でした。おめでとうございます。